これ逃げそうやな。はい、こんにちは、クレッジョチャンネルです。本日もカミカミ解説でお送りしますが、最後までご視聴よろしくお願いいたします。はい、というわけでね、本日はこれに気づけるか珍しい設定ミスというタイトルでお送りしていきます。それでは参りましょう。はい、本日1月6日22時30分がライブ配信を行いたいと思います。クレッチョラジオ、略してクレラジ、クレーンゲーマーなのにクレゲ配信をせずオール雑談番組になっております。この番組はね、皆様のねコメントをね深掘りしていく番組になっておりますので、たくさんのコメントお待ちしております。はい、というわけでね、その前にいつも通りねぬいぐるみ攻略していこうかと思います。まずはね、こちらの超どでっかいクロミちゃん狙っていこうと思います。まずはね、真ん中持っていきます。そしてね、まあとりあえずね、この大きい景品はね、とりあえずパワーがないとね話にならないので、真ん中掴んでちょっと設定チェックしていこうかと思います。さあどうでしょうか。これはおっと、なんかぶん投げてくれましたね。でね、これね、皆さんカメラではね見にくいんですがね、ここちょっと設定チェックっていうか設定ミスがありますんで、ちょっとねアップしますね。これ爪のアームの爪の先見てください。これね、ちょっとゴミがついてるでしょ。これね、爪がね、新しいんですが、ビニールを剥がしてなかったんですよね。なのでね、粘着テープがね、こう、ベタベタになってる状態なんですよ。なのでね、このね、爪、3本ともね、先っちょがね、その粘着テープだってゴミがついたりしてね、そのベタベタな状態なんですよ。なのでね、そのベタベタを利用してね、私これ攻略していこうかと思います。見てください、これ。という感じでね、はい、ベタベタで、ね。ですはい、リプレイで見ていきましょう。ちょっとね、説明が不足だったんですけどね、このね、ベタベタがね、ぬいぐるみで、ね、こう、掴むじゃないですか。掴んだ後にね、ぬいぐるみのその、に、ベタベタが、ぴたっとつくんですよね。でね、ここでガーって上がってる、ね。これね、本来ね、確率ではないと思います。で、上がった際にね、この、ほんとアームがね、ここでね、パワー抜けて抜けようとするんですけどね、このベタベタがくっついちゃってるんですよ。しかもね、景品が重たいんでね、もう、ぴたっと、よりくっついて、ね、で、最後見ててください。このヒルシが、こう、ふんって上がったとき、こう、なんですかね、この、跳ねるというかね、その、ベタベタが取れた瞬間に、この、急に、バンって開くという感じになってもらいます。なんでしょうね、説明不足になるんですが。というわけで、設定ミスゲットです。というわけで、もう一度、いきます。はい。もう一度ね、この手、先とのね、アーム、ベタベタ状態、続いておりますんでね、そのまま狙っていこうかと思います。ただね、とりあえずもうね、もう、ベタベタ確定なんでね、真ん中持っていこうかと思います。さあ、どうでしょう。ちょっとね、景品が手前にありすぎるんで、あ、これと手前アームが景品に当たって、ちょっと狙い位置が悪かったですね。はい。というわけでね、もうね、何も考えず、本当に頭を持っていこうかと思います。真ん中を持ってね、先ほどね、ベタベタを使っていきます。はい。そのね、ベタベタがね、これ、もう一つ使えればね、これはね、乱獲案件になるんですが、さあどうでしょう。本当に真ん中を頭を持っているだけです。さて、ここからアームの爪のベタベタパワー使えるのか。ここから運んでこい。よし、来ました、来ました。かなり落ちそうなんですが、最後見ててください。これも。はい、というわけで無事にベタベタで、スリプレで見ていきましょう。これね、ほんと真ん中持つだけで取れました。はい、先ほどもね、言ったようにね、やっぱね、アームが開く際に、このベタベタが取れた瞬間ですよね。このバイーンっていう感じでね、弾けるんですよね、アームがね。はい。という感じで、ね、とりあえず真ん中持ってます。今回の狙いとしてはね、奥アームと手前アームをね、より頭のね、首のくびれっていうんですかね、この、これ、高いところにアームを持ってきました。これ実際右アーム使ってません。頭に刺さってますからね。というわけでね、奥アームと手前アームで、ね、連チャン、二つで挟んでるんですけどね。しかも連チャンで来てるんでね、まあこれは確率じゃないとは思うんですよ。ここですね。最後見ておいてください。アーム開く際。なんかこの、ベタベタから開く感じ。この、ベタベタ、こう、この、ビンってあるでしょ。っていうね、この先っちょベタベタなんでね、簡単に取れることができました。でね、もちろんね、景品ね、この終わった後、突然2個なんでね、2個取ったとスタッフさんにね、これ多分設定おかしいよって言ってね、どこがですかみたいな話した時にね、この爪の先、あれ、ちょっと見て、ゴミがついててベタベタしてるやつあるやろって言うした、あ、いいですねって言ってね、設定チェックをしておりました。そうしたらね、後々ね、声かけてくれてね、自分はありがとうございますってね、まあ、私がね、言うのも何なんですがね、ちょっとそういう感じになっておりました。
というわけでね、続いてはこのピカチュウを狙っていきましょう。このピカチュウはね、至って普通です。はい。というわけでね、設定ミスのね、内容に関しては先ほどの、ね、クロミちゃんを2体ということになります。はい。というわけでね、今度はね、ちゃんとね、私、やっぱ、ぬいぐるみ攻略をしていこうかと思います。で、このね、キャプテンピカチュウなんですけどね、私、2体ゲットしております。とりあえずね、1体はね、ゲットしたんですが、これ2種あるんでね、もう1種を狙っております。はい。というわけで、続いてはね、とりあえず真ん中持っていきましょうか。これのね、ピカチュウね、帽子がいい感じに被ってるんですがね、この帽子ぶっ刺しね、正直かなり難しいです。はい。というわけで、景品がね、なぜか立ちましたね。はい。というわけで、一旦平行移動をお願いします。さて、ここからですね、まあね、シールド際で立ってるってことは、ここはね、間違いなくボディアタックでいきます。ボディアタックで、ピカチュウ倒そうと思うんですが、右に取れる。あっと、惜しい。一瞬ね、ポイーンってやったんですけど、惜しかったんですね、今ね。あ、完全に失敗しちゃいましたね。はい。というわけで、続いてどうしましょう。これね、一応、シールド際にいてるんですが、まあ、タグがね、お尻のところに見えておりますので、それでかけていこうかと思います。お尻を狙っていきます。お尻のタグを左アームで、さあ、どうでしょうか、これ。はい、決まりました。トップブッ。ずっぽし決まりましたよ。さて、ここから引き上げて、そっちに逃げるか。正直、なんとなく分かってました。なんとなくそういうね、やばいなと思ってたんですけどね。ですが、見てください。一応ね、僕のシールドでしっかり首までシールド乗ってます。というわけで、これね、奥アームでね、景品、下半身押そうと思ったんですが、残念ながら失敗しちゃいましたね。これもしかしたら可動域がちょっとやばいかもしれませんね。可動域というかね、右に行く、あれですかね、右のね、可動域がちょっとギリギリなんですね。はい。というわけで、続いてはね、これね、オクラームで帽子すくい上げます。もう、横ね、景品、右はね、ガラス。僕はね、アーム、左アーム本体ってあるんでね、もう落ちるとしたら手前しかないんですよ。さあ、どうでしょう。はい、無事に、マッチがくるりんぱでゲットです。リプレイで見ていきましょう。オクアーム1本でくるりんぱしましたね。いい感じです。これね、やっぱね、ここまでね、シールドに乗ってたからこそいけた攻略法ですね。はい。本当はね、ここに行っちゃうとね、なかなかね、詰まっちゃうことが多いんですが、最後ね、オクアームが頑張ってくれて、しっかりね、すくい上げることができました。というわけで、タグ掛け失敗。まあ、失敗っていうかね、タグ掛けからの、ハンスメイクで700円でゲットです。というわけで、すごいねとまだチャンネル登録、いいね、よろしくお願いします。はい、そして続いてこちら、ポケモンのリュック狙っていこうと思います。ね、最近ね、やはり皆さんね、タグ書きをね、どうにかしてね、習得したいっていうコメントをたくさん来ます。そういった場合、まずはこのリュック、いいものなんでね、狙ってみてください。まずはね、これね、とりあえず裏返すところから始まります。なのでね、とりあえず真ん中持ってる感じですね。真ん中持ってね、適当にね、裏返り待ちです。はい。というわけで、私もね、そういった感じで狙っていこうかと思います。真ん中を持って、裏返るの祈るのみですね。はい。真ん中を持って、祈ります。祈りましょう。祈りましょう。もうね、表向いてると裏向いてるのではね、全然難しさが違うんでね、はい。お、というわけで、私の祈りが届きましたね。はい。というわけで、これね、ここからです。紐を引っ掛けていきます。まずはね、右アームでね、この、左側のね、紐を引っ掛けていこうかと思います。この、ここの部分ですね。ここのね、紐ですね。さあ、どうでしょう。まあ、簡単です。引けるんですが、これね、さすがに緩すぎて、さあ、どうでしょう。あっと、やばいな。これ、緩すぎますね。うん。一応ね、これ、かけるのは簡単なんですけどね、ちょっと緩すぎてね、すぐ抜けちゃいますね、アームから。というわけで、もう一度いきます。もう一度同じところを狙っていこうかと思います。右アームでね、もうとりあえずギリギリを狙います。よりね、こうね、紐がね、この葉っぱがね、引っ張ってる状態の方がね、力がかかりやすいんで。さあ、どうでしょうか。これもただゆるゆるですね。あ、やばいな。というわけで、これね、ちょっとゆるすぎるんで、一旦真ん中を持っていきます。シールド際でね、紐を引っ掛けるとね、このシールドにね、景品がこう、引っ掛かりながらね、紐が引っ張られるんでいいんですけど、ちょっとここね、何も引っ掛かる部分がないんで、ちょっと一旦真ん中を持って反応を見ていこうかと思います。さあ、どういった反応を見せてくれるでしょうか。うん、まあまあ、いい感じですね。裏返ってね、ちょっと場所が動いたんでね、これはこれでね、またね、紐を引っ掛けていくとね、反動が変わってくるので狙っていこうかと思います。この一番左のね、このピョインと出てるところですね。ここです。ここです。ここです。よりね、シールドに近いところを引っ張ってください。はい、引っ掛けるときはね、はい。というわけで、ちょっと今、ストップボタン失敗しました。ですが、もう一度いきます。もう一度ね、同じところ、紐をね、ストップボタンで、ね、狙っていこうかと思います。に関してはね、引っ張れるんでね、針が出そうなので、
このね、肩紐のね、ここのね、分厚いところよりね、よりシールド際に近いので、さあ、どうでしょう。ここから右アームで滑らせながら、スキップボタン、いきます。さあ、来ました、来ました、来ました。ここですね。今動きましたね。さて、ここからどういった反応でしょうか。さあ、引っ張ってきて、これ。おー、いい感じですね。少しですが、しっかり引っ張ってきましたね。はい。というわけでね、あとはね、これを繰り返すだけです。はい。もう一度ね、行きましょう。もう一度ね、この同じ部分ですね。同じ部分に右アームで引っ掛けていこうかと思います。まあ、そろそろですね、シールドにね、引っ掛かるとね、このリュックの紐がね、引っ張るんでね、針が出るんで、さあ、ここからです。ここ。針が出たら動く。おい。おーっと、返ってきた。これよくあるあるなんでね、気をつけてくださいね。はい。これでね、こういうパターンよくあります。ですが、もう一度かけていきます。これね、クルリンパ行きたいとこなんですけどね、景品カルでクルリンパめちゃくちゃ難しいんでね、とりあえずね、紐をね、何度かいろんなとこをかけてみます。はい。反応見ていきます。で、これどうでしょう。一番左にかけて、さて、ここから引き上げて、さっきと同じような感じもするか、いい感じに外れて、無事に引っ掛け寄せでゲットです。リプレイで見ていきましょう。先ほどとほぼほぼね、トミーは同じなんですけどね、やっぱ最後反応変わりましたよね。今回はね、同じとこにかけたんですが、ここからですね、上がってきてね、横移動、アームが戻る際にそのまま勢いでね、紐がふわって外れたんでね、重心がね、取り出し口入りました。というわけでね、これ何度かやってみてください。諦めずにね、はい。というわけで、これ900円、いい感じですね。はい。というわけでね、最後だけね、ちょっと覚えたい方はね、こうやって結構裏返してみてね、狙ってみてください。というわけで、900円でゲットです。はい。というわけでね、本日はね、まあ、クロミちゃんのね、設定ミスというね、ベタベタ爪設定をね、ちょっとやってみました。まあ、あんなもんは基本的にはありません。はい。ですね、帰り際にはね、スタッフさんが綺麗に撮ってたんでね、まあ、おそらくもう普通の設定になってると思いますんでね、まあ、今後出会えることがない設定だったと思います。はい。ですね、これね、細かい変化に気づくことによってね、いろんな設定、パワーが強かったりね、弱かったりとかで、そういうね、より判断ができると思いますんでね、皆さんもね、そう、細かいところに気を使いながらプレイしてみてください。はい、というわけで、このチャンネルが気に入っていただければ、チャンネル登録、いいねお待ちしております。それでは、この辺でお別れの時間です。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら、さよなら、さよなら。